これらの速く動く金属片の一つでも間違いを犯すと機械全体がスクラップ金属になる可能性があります。これは信じられないほどの作業を行う巨大な金属編み機です。何トンもの重さがありますが、おばあちゃんがセーターを編むように金属を編みます。金属メッシュチューブに織り込むために何百もの小さな金属ストリップを使用します。部品は稲妻のような速さで8の時系に回転します。毎秒何百回もすれ違います。1本の鋼体が緩みすぎるとチューブ全体が台無しになります。この素晴らしい編まれた装甲は高圧ホースが爆発するのを防ぎます。